さあ今日はローズレイン、バラの雨。皆さんはウニとイクラどっちが好きですか？ウニという人手を挙げて、イクラっていう人手を挙げて、そういうわけで今日はチェウニさんの歌です。ウニとは関係なかったね。雪すぎる窓景色、ふと止めて、物語は始まるのね。何気なく、はい、何気なくレッスンを始めました。チェウニさん結構粘って歌って、演歌っぽく歌ってるんですけど、私さっぱり歌ってもいいですか？なんか爽やかに、爽やかに疲れた時に、飲む、ローズヒップティーとかカモミールティーとか、そういう感じでいきたいかなと思います。さっぱり爽やかに歌いたいかな。何気なくって書いてありますからね、力まないで歌ってくださいね。それからこの歌はちょっとこう間があるじゃないですかね。雪すぎる、できるだけこの辺はちゃんと間を置いて、間がねあるって言うと、私が今言った時にえって思う方はおそらく雪すぎる窓景色ふとって歌い方をしちゃう人ですよ。これだとすごい総重量が重くなっちゃって、爽やかさがなくなるので、まだ伸ばせるけどチョキンって切っちゃおうみたいなつもりで、お尻をチョキンチョキン切って間を置いていくと、すごく素敵な軽やかな爽やかな物語になりますからね。伸ばすの大好きだなと思う方はその辺気をつけましょうね。その次いきますよ。たった一度の人生、たった一人の人、一人の人って言いにくいよね。これを声でしっかり出そうとすると、一人の人って言ってすごく言いにくくて、喉の奥の辺のこの辺に力が入っちゃうことになるので、ひっていうこの息の音だけで火は OK。 そうするとたった一人の人、これでも通じるから大丈夫です。このぐらいにしようと思っといても、ひって言いたくなっちゃうと思うので、皆さんぜひね、抜く方、力抜く方のコントロールをしっかり意識するようにしてください。力入れるのはいつでもできるし、入れようと思わなくても、入れたくないと思っても入っちゃうのが人体です。で、今歌った、たった一人のっていうところは、冒頭の雪すぎると同じメロディー、ほぼ同じメロディーになりますので、ちょっと一番長いかなって不安な方も、安心してください。同じようなメロディー2回歌ったら次のコーナー行きましょうっていう感じですからね。たった、たった、一人の人、日はね、あんまり力まない。あな、まあ、あてた、ここだ、ここ間違いやすくってなんかずれるなっていつも気になる人いると思うんだ。まあってたとか、ここはね、まあ、あてたって、あは一個うにょって挟み込んであげてください。そうするとまあ、あてた、まあ、あてたっていう感じで言葉をはめてあげるとしっかりはまりますからね。まあ、あてた、まあ、あてた、こんな感じね。気がするの、人生の前半じゃない方であなたと出会って恋をしたっていう、そういう歌ですからね。その辺も押さえておいてください。さあ次からはバラが降ってくるじゃん。ローズレワイン色に心染めて、ローズレ降り注ぐバラの雨。きっとジャーって降らないで、優しく霧雨みたいに降る雨じゃないかなって私は思うんだけど、皆さんどう思いますか？なのでバラの雨は優しく雨って歌ってあげてくださいっていうのが私のお願いです。それからローズレインなんだけど、ローズレインはあんまり言わないでください。ローズレイン
とか言うとかっこよくないでしょ、ね、なんでうんはもうなくていいよっていう感じです。ざっくりなし。ワイン色に心が染まるっていうことは赤ワインだなってわかりますけど、白じゃダメ。いやいやいや、やっぱり赤ワイン。ワインってワインっていう言葉チェウニさんめちゃくちゃ合うよねって思ってるんですけど。エデローズレインが2回出てきました。バラの雨が優しく絹のようにふわりと花びらに支えてますね、もしくは、バラの花びらが降ってくるっていう想像でもいいと思います。あなたの頭の中にはどんな絵がくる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 描かれてますか。どうぞ定めよ扉開いて。定めっていうのは重たい、定めとか命とかってすごいこう言葉の意味合いが重たいと思うんですけれども、この歌の場合はあんまり重たく歌っちゃうと結構あのド演歌っぽくなっちゃうから、定めだけどさらっと歌ってあげた方がいいかなと思います。まあ解釈人によるけれどもね。どうぞこの恋に道を、どうぞほにゃららってお願いしてますので、横柄に歌わないようにしましょう。お願いっていう気持ちで可愛く歌った方がいいかなっていうふうに思いますね。そこのけそこのけスズメが通る、スズメだったよね、カエルじゃなかったよね、そこばやしさ、そこのけそこのけスズメだよね、カエルじゃないよね、最近記憶力おかしいんだよな、まあいいや年のせいでしょうか。いやいや森さん、そんなの序の口よ。私たちなんてもっと物忘れすごいからとか言って励ましのお便りも待ってます。まあそんな感じで今日はね、歌いやすいようにマイナス2にしてみましたけど、あのレッスン CD もマイナス2にしました。ゼロキーちょっと高くてね、首絞められてヒヒーンみたいに、ヒヒーンじゃないか、クイーンみたいな感じになってはいけないので、特にローズレインのところで声ひっくり返っちゃったってことのないようにね、マイナス2にしましたよ。はい、じゃあちょっと一番長いかもしれないけど、素敵な雨を降らせてね。1、2、3。雪すぎる窓景色、ふと止めて、物語は始まるのね。何げなく、たった一度の人生、たった一人の人、あなたを待ってた気がするの。ローズレイワイン色に心染めて、ローズレイ降り注ぐバラの雨、どうぞ定めよ扉開いて、どうぞこの恋に道を開けて。すごい可愛くて爽やかなバラードでいいと思います。湿っぽくなくってね、雨は降ってるけどね。いやこれから梅雨がやってくるわね、バラが降ってくれいいのにね。もしくはお札が降ってくる人によってはハンバーガー降ってほしい人もいるみたいで、うちのスタッフでハンバーガー好きがいるってことがこの間分かったのね。ハンバーガー降ってきたらどうしよう降ってこないから心配いらないね。はい、それじゃあまたね、バイバーイ。演歌の森、演歌の森。